でかっ。26ぐらいですか。でかいのそこもういないですよ。一番最初に入ったところでこのぐらいの岩なくて、最初のところ向こう行かなかったんですか。いいかな。嘘。これです。でかっ。もういないですところどころにいるんですけど気づかれちゃうんですよ。あっちの向こう側俺行ってないんで。危ね。いわゆる難しそうな場所だ。水がないとあんまり。まあまあのサイズだけど。マジっすか。もう無理っすよね。同じまで一回りぐらい小さいぐらい。もう無理っすよね。もう出ないよね。右端にいたんで。あ、いるのはいるんですね。入れてみます。餌入れてみますしかもね、この右の木の根っこの右側のところに入り込んでるんだけど、さっきもそこから出てきた。そうか、こっちから投げた方がいいんじゃないですか。入れるのはこっちの方が入れやすいんだろうけどさ、これ負けないんですよ。バックラップするだけ。あー、いる。ひょっと顔出して様子見るだけでね、一発目でいけないと切るように。
すげえ、ちょっと顔出して覗いて引っ込まる。今も思いっきり出てきたのに際だもんね。餌入れます？いいかもね。自分だから。同じとこに戻んだらいいはずの。うわ、でかい。でかいでしょ。でかいのに上行っちゃった。うわ、でかい。そっから狙えないんですか？ルアーチェンジですか？どこ行ったんだろう。はい、出てこないです。多分引っ掛けてこっちまで寄せたから違うとこ行きましたよね。多分そっち入ったのかな。そしたら手突っ込んで取っちゃうよね。はあ、ほんといくつあっても足んね針。怖っ。
いや、いけないっす。上からやんないとダメっすね。怖っ登れないっす。あれは登れないです。なんか書いてありますよ。